こんにちは、元サイクル大学の元です。このチャンネルでは元教習指導員という経験から得たバイクの楽しみ方や安全運転についてのちょっと役立つワンポイントアドバイスを毎週10分程度でお伝えさせていただいております。今回はこちら、バイクのセルフステアを使うためのコツについてお伝えさせていただきます。よろしければお付き合いください。私は教習指導員を20年間していたのですが、教習生の方がカーブ、交差点をうまく曲がれなくて苦労されている姿をたくさん見てきました。特に交差点を左折するときは直角に曲がらないといけないので、大回りになってしまってですね、どうやったら直角にうまく曲がれるんですかっていう質問、これをたくさん受けてきました。私がですね、教習生の方と、お話を、ね、していて感じたことはですね、結構多くの方がバイクで曲がる時にですね、ハンドルをね切らないといけない、ハンドルを切って、バイクを傾けないといけないって思われている方が多かったです。特に四輪の免許をお持ちの方はですね、まあ、四輪車の場合って当然ね、ハンドルをこう切る、回すっていうね操作をしているので、四輪免許を持ってる方特にですね、バイクの運転ではハンドルを先に切らないといけないって思われている方が多かったです。で、このハンドルを切るっていうこと自体はですね、これ間違いではないんですね。ただライダー自らがハンドルを切るのではなくてですね、バイクに勝手にハンドルを切ってもらうということをした方がですね、カーブ、交差点、楽に曲がれますし、自分のイメージしている走行位置っていうのもですね、走りやすくなります。でそれをするためにはですね、何が必要かと言いますと、バイクの、セルフステアを使うことです。セルフステアっていうのはですね、バイクを傾けた時に傾けた方向に勝手にハンドルが切れてくれることを言います。これを使うとですね、本当に曲がることが楽になります。セルフステアの確認をします。バイクを押してですね、右に傾けていくと自然にハンドルが右に傾いていきます。これがセルフステアです。セルフステアを使うためには腕の力を抜くことが大切ですが、それ以上に私が大切だと感じていることは、バイクを傾けることです。先ほどの映像で見ていただいたと思うんですが、バイクを傾けないとハンドルは切れてくれません。実は私が教習指導員をしている時に、このバイクを傾けることに恐怖心を持っている教習生の方、たくさん見てきました。それと教習生ご本人さんは結構バイクを倒していると思っていてもですね、実際はバイクが全然傾いていないというそのギャップをお伝えすることも本当に多かったです。
偉そうに言っていますが、私もバイク乗り始めの時はバイクを傾けることに本当に恐怖心を持ってました。バイクを倒しすぎたらステップと地面が接触するのではないかといらぬ心配をしていたぐらいです。バイクを傾けるための方法はですね、これも車種にもよりますが、基本的にはですね、バイクとこの体が一番接している面積の多い太もも、それとシートにドカッと座っているお尻、この2つをですね使います。ステップ荷重という言葉もありますが、基本はこの2つでいいと思っています。例えばですね、バイクを左に傾けたい場合はですね、右の太ももでタンクを左側に押しながら左お尻に体重をかけていきます。そうすることでバイクが傾いて自然とハンドルが曲がる方向へ切れていきます。カーブや交差点を自分のイメージ通りに曲がるためにはセルフステアを使うことが必須だと思っています。セルフステアを、使うために腕の力を、抜くというのは大前提としてですね、やっぱり私が強調したいのは、バイクを傾けるということです。傾けないとハンドルも切れてくれないです。どんだけ腕の力を脱力していてもバイクを傾けないとセルフステアは使えないです。で、私が教習をしていた時にですね、もう本当に多くの方から、バイクを、傾けるのが怖いです、あと自分ではねバイクを傾けてるつもりでも実際は全然傾いていない、そのギャップがあった方たくさん見てきました。なので、バイクの、セルフステア、これを使うためにですね、バイクを傾ける、傾けてハンドルを切れるようにするっていうことを意識してみてください。今回の内容が参考になりましたら幸いです。モトサイクル大学ではこのような形でバイク情報をいろいろ発信しています。モトサイクル大学への入学はとても簡単で、チャンネル登録をしていただきますとどなたでもご入学できます。皆様のご入学お待ちしております。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。